嵐が吹こうとも、たとえ大波荒れるとも、こぎ出そう戦いの海へ、飛び込もう戦いの渦へ。見つめ合う瞳と瞳、ぬくもりを信じ合う5人の仲間。フォークテス5に全てをかけてやるぞ力の尽きるまで。地球の夜明けはもう近い。たとえ雷降ろうとも、たとえ大地が揺れるとも、飛び出そう戦いの空へ、守ろうよ戦いの庭を。